外で順が終わったわ。天気はいいように進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。静かに潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのに、ずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらハト大乱闘。あ、外で瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。